こんにちは。本日はラブーンから新しい新製品登場いたしますのでご紹介をいたします。私もこの仕事をさせていただいており、大変心待ちにしていた企画になるんですけれども、こちらの製品となります、トヨタ純正ベースのラブーンオリジナルデジタルミラー、こちらのご紹介を本日はいたします。こちらのミラーは海外向けトヨタ社の純正スマートミラーをベースとしたラブーンチューニングを施した製品となっております。なんと言いましても、最近は純正風のデジタルミラードライブレコーダーというものが多く出てるんですが、一方でこのスマートミラーにデジタルミラードライブレコーダーが必要ないと、もっとシンプルなものが欲しいという声も多く寄せていただいております。今回はそのニーズに応えるために、シンプルかつ信頼性の高いトヨタの純正部品をベースとした純正ミラー、こちらをご紹介をしていきたいと思います。まず、こちらの製品化に伴います背景、ご紹介をしていこうと思います。我々ラブーンは、マックスウィンと連携を図っておりまして、マックスウィンダイレクトという代理店を展開させていただいております。その中で、MDR の PRO1 という、某自動車メーカー純正品のデジタルミラードライブレコーダーを、マックスウィンブランドとして販売をさせていただいておるんですけれども、その製品、8万8000円ということで、部品単体で見ると非常に高いと思われている方もいらっしゃいます。また、オプションということで考えると、価格的には非常に安いと思われている方もいらっしゃると思うんですが、購入される方の声を聞く機会というのがありまして、まず、レクサスをはじめとした高級車にお乗りの方が購入されるケースというのが非常に多くなっております。で、そのオーナーさんの声を聞くと、特にドライブレコーダーはいらないんだけれども、デジタルミラーが欲しいという声を多くお寄せいただいているということがございました。で、PRO1 はドライブレコーダーが前後ついていて、またリアに関してはこのスクリーン上だけ収録をなされるということで、ドライブレコーダーとしての性能においては、アフターのデジタルミラードライブレコーダーに比べると、少し役不足であるということがあります。なので、ドライブレコーダーは特に必要がなくて、純正品としてのデジタルミラーを導入したいという声が多く寄せられておりましたので、ラブーンの編集長がマックスインの社長とコラボでこちらの製品の方を純正品をベースとしてラブーンブランドとしてラブーンセレクトショップでの独占販売ということで今回展開をさせていただくということになりました。それではこちらの仕様についてご紹介をしていこうと思います。まずこちらは海外向けトヨタの純正デジタルミラーとなっておりますので、リアカメラで映像を映すためのスマートミラーとなっております。また、この画面の大きさは 9.2 インチということで、MDR の PRO1 と同じ大きさになっております。映像自体は 1080p ということになっておりまして、フレームレートは 50fps となっております。MDR PRO1 は 60fps ということになっておりましたけれども、目視上ではその差というのは全く違いがわからない状況となっております。イメージセンサー自体は MDR PRO1 と同じオムニビジョン搭載しておりますので、昼間は非常に高画質で高精細となっております。さらに、LVDS 方式ということで、デジタル信号方式ということになっております。なので、地デジによるノイズ干渉というものももちろんございませんし、転送速度が非常に速いということ。また、
解像度としましても非常に高くなっているということなので、通常のアフターのドライブレコーダーとは全く異なる映像クオリティを誇っているというものとなっております。見た感じでは MDR-PR1 と同じクオリティになっていると思います。冒頭でご紹介した通りで、今回ラブーンでチューニングの方を施しておりますので、純正とは少し異なった仕様のものとなっております。そこは何かと言いますと、純正はもう少し輝度が低くなっているんですけれども、ラブーンチューニングでは輝度を少しアップしておる仕様となっております。なので日中もモニターを通じて後方の状況がしっかりと確認できるだけの輝度値を誇っておりますし、映り込みによってこの映像が見えにくくなるというものも純正品に比べると見やすくなっているというものになっております。夜間に関しては輝度値が上がっている分、ノイズが気になってくるというところがあります。そこに関しては、今回このスマートミラーで採用されておりますレンズのコーティングがトヨタ仕様になっておるためでして、入射光率、屈折率、それから吸収率、そして照射率ということで、トヨタの基準に満たすように作られておりまして、我々ラブーンの要求とは異なるものとなっていることから、ノイズが出てしまっているということになっております。ここはコストが今回合わなかったということで、ソニーのスタービス IMX462 等を使ってノイズを低減するということももちろんできたんですけれども、今回の製品に関してはトヨタの純正そのままの状態で夜間の輝度値を上げているためにノイズの入った映像となっているということになっております。今後、この製品自体が非常に好評で売れ行きがいいということが確認できましたら、次回のロットに反映できたらなということで考えております。また後方カメラに関しては、今回は車内カメラ用となっておるんですけれども、今設計をしているということになっておりますので、先ほどのノイズ対策も含めて車外カメラ仕様というのも次回のロットに落とし込んでいければと考えております。またミラーについては非常にシンプルになっておりまして、ここのところに物理ボタンがついておるのみとなっております。通常 PR-1 とかですと、ここにレバーがついておりまして、角度が調整できて望遠効果を狙って角度がつけられるようにもなっているんですけれども、このミラーに関してはここの物理ボタンのみでオンオフができるタイプのものとなっております。でミラーに関してはもうここはフレームレスのタイプとなっておりまして、ミラーとしての見た目は非常にいいものとなっております。またここにリセットのスイッチがあったり、上部に関しては全く何もないという非常にシンプルなものとなっております。また前方にはこのオート輝度の調整するための感度センサーというのがついておるという、非常にシンプルな作りになっているというところも純正クオリティだと言えるところかと思います。はい、ってことで今回なんですけれども、こちらラブーンから新しいオリジナルの新製品ということで 9.2 インチのデジタルミラーのご紹介をしました。でこちらの名前なんですが、 LMR-001 というミラーとなる予定となっております。またこちらの販売時期についてなんですけれども、後ほどラブーンブログの方でも詳細を掲載していくんですが、2月の末を現時点では予定をしております。こちらの販売に関しては冒頭でもご紹介した通りで、ラブーンのセレクトショップより販売の方をする予定でございます。気になる価格についてなんですけれども、C003、AB2 と MDR-A002 の間の価格帯で販売を開始する予定となっております。こちらの販売が近くなりましたら、ラブンブログ、また当チャンネルでも動画でご紹介をさせていただきたいと思いますので、ぜひ発売開始までお待ちいただければと思います。
それではまた次回の動画でお会いできることを楽しみにしております。失礼をいたします。